教小学科の修士、今年卒業予定の方で、今発展校の研究をされています。で、彼女のその修論テーマが本日のディスロゲートさんが掲げてたテーマと少し近いところを感じたので、急遽お呼びして、ぜひお話しできればと思って、この場を設定させていただきました。どうぞよろしくお願いいたします。ちょっと今回 のトークとテーマについて少しお話伺えればと思います。よろしくお願いいたします。飯島と申します。お願いします。実は急遽、昨日鷲尾さんの方から声をかけていただいて、実は今回のディスロケートさんのイベントのことをちょっとあまりまだ理解してないというのが多くてすみません。さっき鷲尾さんから紹介いただいたように、私は今アプチャポンの研究をしています。で、アプチャポンの作品見ている方もすごく多いと思うんですけれど、作品の中でタイの文化、お化けを信仰する文化であるとか、生まれ変わりを信じる文化であるとか、そういうものと、あとは、タイの、60年代の政治的抑圧下にあった人々の記憶など、割とそのフィクション的要素と言われるものとドキュメンタリー的要素と言われるものがすごく複雑に融合していると思うんですけれど、私はそのいわゆるフィクション的要素と思われるような、お化けの話であるとか、あとは生まれ変わりを信じる話であるとか、そういったことから、割とその科学的と考えられがちな記憶、歴史というものを考えるきっかけに、そうしたものがなるんじゃないかなと思って研究を今進めています。でちょっとその詳細についてはあまりお話しする時間がないので、今回は吐かせていただくんですけれど、だと今日映画のあるシーンを見ながら、シドラマンがセンチュリーというものなんですけれど、この作品の中でちょっ とさっき説明したようなそのフィクションと考えられがちなちょっとしたこんなこと本当にこの人たち信じてるのみたいなシーンがあるので、ちょっとそこを見ながら、その後ちょっとディスカッションにつなげていけたらなと思っています。先にちょっと動画を見せてお願いします。英語の字幕だけなんですけど、わかりました、はい。この作品なんですけど、病院の舞台にしていて、今ちょっとちょうどこれから再生するシーンはこの黄色い袈裟を着ているのがタイの僧侶なんですけど、僧侶がちょっと具合が悪くて病院に診察に訪れるところなんですが、そこで、普通日本とかだったらその体調不良なんだということを、診察してもらうんですけど、その時にあまりおかしなことがないというか、体のここがちょっとこう不調がありますという事実だけ伝えると思うんですけど、この僧侶はその、体調が悪い、足がしびれるということを言っていて、その原因っていうのが、自分が見た夢に原因があるんじゃないかっていうことと、あと自分が過去に小さい頃に鶏をすごくいじめてたので、その鶏のカルマじゃないかみたいなことを言っていてちょっとその、病院しかも、病院で、ちょっと田舎の病院なんですけど、普通に近代医学も発展しているところで、そこでそういうなんて言うんでしょうね、このちょっと非科学的なというか、あまりその西洋医学の観点からどっと理解できないような原因を挙げて、ちょっと僧侶が診察を受けるシーンになります。どの病院も自分の病院は、そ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 の病院は、
คนปวดขาปวดขาให้มันดำเขาทำขาให้นะค่ะคืออย่างเงี้ยอาตมาฝันเห็นถุงไก่อาตมาก่อนเป็นเด็กนะเป็นหนุ่มเล็กๆอ่ะจนหน้าดูไอ้ร้ายไอ้ร้ายมากมากเลยเอาไก่มาหักขาเลยอาตมาไปเที่ยวบ้านเพื่อนของที่สวนนะอาตมาหักขาไก่เขาเพราะมันส่งเสียงหนูหักเล่นสนุกสนุกกันนั่นน่ะเนี่ยในฝันของอาตมานะฝันพวกไก่นั้นมันบอกอาตมาว่าอยากให้อาตมาทรมานทั้งที่อาตมานะส่วนร่วมแม่ไม่ตายให้พวกมันตั้งหลายปีมาแล้วคุณป้าคุณยังไก่รู้เรื่องด้วยเหรอคะก็คือจิตวิญญาณของไก่มันมาจากเขาสี่อาตมาไว้อย่างนั้นล่ะแล้วพวกมันก็จะคิดอยากจะล้างแค่อาตมานะอาตมาก็ผู้วิ่งหนีดิพวกมันก็วิ่งตามวิ่งตามเลยวิ่งตามไปเรื่อยๆอาตมาตกใจรู้ถึงว่าตัวเองก็มีปีกกลายเป็นไก่ไปด้วยอาตมาธรรมดานะอาตมานอนตะแคงนี่นะฝันมันข้างนี้นะได้ฝันอาตมาก่อนตอนหรือมันได้ฝันพวกไก่มันบินได้อาตมาตกใจเพียงแค่ตอนไหนอยู่บนพื้นอาตมาเป็นตัวมันเป็นหมดตามข้อตามมือเนี่ยตามขาตามเท้าเนี่ยแล้วตอนนี้ปวดหรือว่าหลุดตาก็มีมั่งอะมีปวดอาการว่าถึงจะหาหมอเนี่ยคุณตาฉันไก่เยอะไปก็ค่ะต้องเยอะไปเยอะอาจจะมาน่าจะเลิกจำได้แล้วนะจะนั่งไม่มีกำลังกลางนะเพราะว่าอาจจะมาไปบินตะบานเนี่ยเขาถวายไก่มาเนี่ยอาจจะมาก็ต้องรับคือหมอตาคะเดี๋ยวรอหมอแป๊บนึงนะคะจะไปไหนหมอหมอจะไปเช็คร่างกายยังไม่เสร็จเลยนะหมอเนี่ยเดี๋ยวหมอจะไปห้องน้ำแป๊บนึงค่ะหมอตารอหมอแป๊บนึงเพิ่งไปไหนนะคะคุณชัยคะคุณชัยคุณชัยคะหมอมีเรื่องจะพูดด้วยค่ะตรงนี้นะคะคุณชัยเรื่องอะไรที่คุณชัยยิ้มบอกไปอ่ะนานแล้วนะคะเนี่ยมีช่วงนี้ตรงเรียนประถมคือไม่ใช่ก็ต้องโทรไปคือไม่ต้องใช้หมอเลยค่ะสาบานว่าก็สาบานว่าจะทำตามสัญญาแล้วไม่ใช่แค่นี้ทำเลยอย่าให้ผมสาบานนะครับผมเป็นคนกลัวค่ะใช่แต่ตลกพี่ค่ะผู้ชายเรียกปีศาจผีนะคะแต่ในตอนยื้อเงินหมอไม่เห็นกลัวเลยพี่ก็ดีนะคะหนูตาจบตัวแล้วเหรอเสร็จแล้วค่ะหนูตาคะในเนื้อสัตว์ปีกค่ะจะมีกฎอยู่ในอยู่ว่าถ้าหนูตาฉันมากแล้วมันจะไปสะสมตามข้อได้อ่ะเดี๋ยวหมอขอตรวจเลือดหนูตาเพิ่มนะคะเนี่ยหมอคงไม่ว่าอะไรนะค่ะหมอจะเกิดสับสนอะไรทุกอย่างนะสับอะไรคะหนูตาこういう
ちょっとしたなんか民間の知恵みたいな。そう。はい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 。ちょっとさっき説明したようにまあ体調不良の原因が自分の過去の悪い行いにあるんじゃないかっていうことをこのシーンでは言っていて、なんか一見なんかそんな何の根拠があるんだってちょっと思いそうなんですけど、でも何か、いわゆる西洋の近代科学とはちょっと別の何か軸があって、僧侶は、そのちょっとこっちから見るとデタラメなことを言っているように見えて、何かちょっと、この女性のドクターの心配事を言い当てたりとか、何かちょっと、根拠となる軸は違うんですけど、デタラメではない世界っていう感じのシーンです。シーンが、さっきとは全然違う人たちが出てきてるんですが、一人の僧侶とミュージシャンが会話をしている部分で、ここでは、前世の話をしているんですけれど、その話の仕方というのがすごく、なんだろう、日常会話の中で普通に、例えばまだあまり知り合って間もない人が出身地どこですかって相手に尋ねたりするような、そういうちょっと自己紹介的なニュアンスで先生について話していたりするので、ちょっとそのシーンも見たいと思います。ที่เห็นเดินมาจะกลายจำแนกกันไม่ได้แฟนเกี่ยวไม่ไหนนะครับเมื่อกี้เดินมาเมื่อกี้ก็จำผมไม่ได้เลยครับยังไม่เคยใส่เข้าไปเลยอ่ะไม่เคยครับผมกลัวเจอคนไข้นะผมเนี่ยหลวงพี่รู้สึกว่าผมหลวงพี่รู้จักกันกว่าที่ไหนผมรู้สึกว่าหลวงพี่น่าเหมือนน้องชายผมที่เสียไปแล้วตอนสักประมาณ8ขวบครับผมว่าสมสมตามภาษาเด็กผู้ชายฮะก็ไปต้นไม้เล่นกันเก็บมะม่วงเก็บมะม่วงไงครับแล้วมีวันหนึ่งน้องผมไม่อยากปีนใช่ไหมครับผมก็บังคับให้เขาปีนไปแล้วเขาก็ตกมาแล้วก็ตายฮะผมยังรู้สึกผิดถึงทุกวันนี้เลยน้องชายผมกับช่างเกิดนะจริงไม่ใช่ก่อนหรอกพี่ไม่ได้เกิดก่อนผมแค่อยากขอโทษเฉยๆอ่ะก็น้องชายใช่ครับผมไม่ใช่พี่หรอกเพราะว่าไม่ใช่ก่อนเลยน้องทำมาใช่ผมยังเก็บไปได้ครับผมไม่ได้ว่ามันไม่ใช่หลวงพี่จะไม่ให้น้องชายตัวจริงไปเจอน้องชายผมก็เสียไปแล้วนะครับงั้นรับนี้ได้ไหมฮะอะไรซีดีลุงครับใครอ่ะไม่เหมือนเลยแต่ยังไม่ได้วางขาเลยนะฮะ
ชื่อจริงครับเพียงชื่อครับใช่ปกติผมจะแต่งเพลงเกี่ยวกับเรื่องปากฟันใช่ไหมครับแต่ว่าชุดนี้เป็นเพลงละนาบ้างไหมครับเดี๋ยวพี่ต้องมีคะแนนสิริเดี๋ยวผมต้องวันตามไหมครับเดี๋ยวของตากันยิ้มここで止めます。こういう感じで、まあ、日本から見たりとか、あとは西洋から見てもそうだと思うんですけど、でたらめだろうとか、ちょっと適当だろうとか、あまりそれ本当なのって、思うような何か、思うようなことが、でもタイの人たちはそれを割と多分信じていて、そのあこれですか、ここ僧侶とシンガーのシーンは、まあ、自分たちの人生について、自分たちというか、まあ僧侶がシンガーの人の兄弟の生まれ変わりなんじゃないかみたいなことを、まあ、話してたんですけど、まあ、それを僧侶は違うとはっきり否定していて、自分は人じゃなかった、前世は人じゃなかったからそれはありえないみたいな話だったんですけど、そのみんなその実際のタイの人が全員そうではないはずなんですけど、少なくともアプチャッポンの作品の中ではみんな何か自分の前世を知っているんですよ。でそのさっきも少し話したように、自分の出身地を紹介するような感覚で、僕は前世何々だったんだよねっていう話をしていたりとか、君は来世何になるのみたいな話をしていたりして、それがなんか本当に知ってるのこの人たちって思うんですけど、もう知っているっていうことになっていて、なんかそれはすごい面白いなと今思ってる部分なんですけど、その人生知りようがあるのかどうか、ちょっと私の方からはそこについては何も言えないんですけど、そのよくわからない前世について、でも一応何かみんな知っているとか、何か一応話せる状態にあるっていうのがすごい気になっているっていうんです。でちょっと今見てもらった2つのシーンは、私の研究の中の関心事とつながっていて、冒頭でも少し話したんですけど、そのアプチャッポンが扱う、タイの政治的抑圧の歴史であるとか、そういったその何か歴史を扱ってるんだけれど、でも同時にこういうちょっと緩いというか、それは本当に真実なのかなって思えるようなシーンも織り交ぜていて、すごくその、いわゆる歴史を表彰している作品とかで、こういうものはあまり見たことがないなと思って、そのすいません、ちょっと説明の仕方が今あまりうまく言えないんですけれど、割とその歴史を表現するときは何かかなり真剣にその事実について、表現しているケースが多かったりとか、事実に忠実だったりするものが多いと思うんですけれど、アプチャッポンの場合は、その歴史のことも含め、こういうデタラメと思われるようなことも含め、ごたまぜになった世界をそのまま表現しているので、私の研究のポイントとしては、その何か歴史を考えるときに、こうしたお化けのこととか輪廻転生のこととか、そういうちょっとよくわからないものの
ことも考えてみるのは、ちょっと歴史をとかを考える何かちょっと抜け道になるとかヒントになるかなと思っていて、その歴史とかも、まあ、今歴史研究とかすごい盛んだと思うんですけれど、前に飯島さんのトークの中で言われてたんですけれども、まあ、飯島さんの言葉で恐縮です。イデオロギーは歴史を持たない。歴史自体はどこで生まれたかわからない。だから不確定なものを大切にしたいというふうにお話しされてたんですね。天皇制と同じで絶対的な権力っていうものから逃れるために不確定なものを大切にしながら研究を進めたいっていうふうにお話しされていて、よく覚えてます今回の不確定なものにプラスして、確かあとタイにあるキーというものにも興味関心があったと思われます。こちらいかがですか？キーっていうのは、ちょっと今紹介した映像で出てこなかったんですけど、タイのお化けの文化のことで、日本でいう幽霊と妖怪と、あと八百万の神みたいなものを総称したものがピーっていう存在としてあるんですけど、まあピチャポの作品の中でもかなり出てくる存在として一つあるのと、あとタイの人たちは本当にピーを怖がってるみたいで、タイに遊びに行った時にそのホテル、泊まってるホテルの人にピーがいそうな場所に行きたいんだけどどこかないですかって聞いたら、なんかあなたそんなの怖くないのっていうのをすごい簡単に言われて、かなり日本の人もかなりお化けを信じてると思うんですけど、お化けを信じてるというか、お化けというものがいる文化の中で生きてると思うんですけど、タイはもう多分日本より強くそういう文化があって、何かわからないものに対して寛容というか受け入れるような文化の中にあるのかなと思って、ピンもはい、今回ディスカッションとかもそうそう入っていこうかなと思うんですけれども、石田さんはどのあたりについてお話がしたいですか？前、話した、別の場所で話した時、場所さんもいらっしゃった時は、前世のことをちょっと話してみようかなと思って、それは、その過去にあったわからないもの、自分の前世、まあ、知ってる人は多分ほとんど多分いないと思うんですけど、まあ、その過去にあったわからないもの一つは前世であって、でもそれはひょっとすると歴史のことに置き換えられるかもしれないと思って、まあ同じように過去に起こって、で歴史なんとなく知ってる、まあ、情報があるものは知ってるけど、でも相当はそれも不確かなもの、私の中では前世と同じぐらいの前世は不確かなものなんじゃないかなと思っていて、その歴史を考えてみる、分からない歴史を考えてみるっていうことも秘訣として前世を考えてみるっていうことを前回やったんですけど、ちょっとそれもしできたら、あ、はい、そうですね、皆さんはいかがですか？もちろん日本以外の方も今いらっしゃると思うんですけれども、前世を信じていらっしゃる方もいらっしゃいます私の前世これです。前世は信じは信じられないと思うんですけど、なんか仏教的な考えでは当然前世はあるわけですよね、うん、それは別に全然不自然ではない、それは別に仏教を否定するわけでもないです。前世は信じてないですけど、妖怪とか目に見えないものの世界っていうのはまだ私のうちの中では実際に生きていて、例えば31日は
世界的にはハロウィンなんですけど、キリスト教文化のハロウィンであって、日本では実はあの日は、光神様の旅立ちの日で、光神様ってかまどの神様の旅立ちの日で、実は私のうちではすいません、36個お団子をちゃんとやって、旅立ちを、やったりとかっていうのがあるので、まだまだその基礎文化の中では生きてるものもあるのかな。すごい面白い、ね、でもそういうのってなんか普通にいっぱいありますよね。お盆だったら、うんうん、お正月だって、お盆なんてまさに提灯持って、もう完全におかしいんですけど、提灯持って一応迎えるんですよ。あ、その時って道路のところからこうやって提灯をこう足元を照らしてきなさいって教えられて、で上がる時も水をやってないと怒られるんですよ。だそういう点でいうと、お盆の間っていうのはそこには確かに人は生きてるんですよ。で見えないそのまさに言ったピーがいるんですよね。迎え火とかで送り火とか全部送り火に至っては消した瞬間に後ろ振り向くなって言われて、それはなんでって聞くと、僕らのおばあちゃんたちは悪霊になるからって普通に言ってました。送ったのに、送った後には悪霊になっちゃうから絶対振り返っちゃダメだよって。すいません、どちらなんですか。すいません、僕すぐそこです。そちらに何代住んでらっしゃるんですか。もうずっと住んでます。何代も、はい。多分皆さん の, その田舎のところではちょっとまだそういうのが、特に農村部では生きてるんだと思うんですよ。よくあの霊気、ちょっと話それるかもしれないですけど、霊柩車を見たら親指の差し支えて霊神が未だにあるんですよね。あのそんなのあの私はあの正直あの霊とかそういうものを信じないんですけど、でも霊柩車見ちゃうとまずこうやっちゃうんですよ。でやっぱりあの子供の頃に聞いたものっていうのはやっぱりあの大人になっても、うん、やっぱりあの反応しちゃうんだなっていう、それはやっぱり、うん、子供の頃にやっぱりインプットされたものがやっぱり大人になってもそれは抜け切れてないんだなっていうのをあの改めてあの感じて、まあ、これもまた油断なんですけど、私あの以前ちょっとお葬式場に勤めた時がありまして、あの霊柩車がボンボン来るんですよ。そのたんびにもう暗くしてたってことがありましたね、はい、忙しいですそれ一昨日の話なんですけど、アーティストさんで曽谷奈さんっていう方がいるんです。彼女は藁人形で演劇をするっていう決体のイベントワークショップをやってて、それのお手伝いで行ったらものすごい不吉なことが続いてるんですよ最近。結構怖くて藁人形も大きな姿見鏡がバーンって割れて何もないのにお家で新しいのか。あ、そうですね。なんか悪い気を持って行ってくれたのかもしれないとか、なんか信じないなって思ってたけど、何か起こると信じちゃうな、関連つけてしまうこともあるんだと思いますね。なんかこういうのってなんか東洋的とかって見られるかもしれないけど、例えばアメリカとかだと多分進化論とか教えちゃいけないみたいなのがあってするんですよね。なんか進化論って一応なんか科学的なものだったりするけど、あれって進化論ってやっぱり聖書的な考えには進むわけないですか。だから別にそういう考え方っていう、まあ、各国に未だに生きているっていうのはあると思います。そうですよね、それは、はい、もちろん。なんかアメリカってなんかすごい合理的で、経済合理性で全部動いてるみたいな感じだけど、そんなことはないっていうのはあるんじゃないですかね。なんかちょっと説明の仕方があんまりうまくなかったのであれなんですけど、その科学的みたいにきっとまとめでちょっと説明してしまったので、はい、でもなんかちょっと面白いですね。タイマー全然違います。ライオンさんいたら面白いですよ、ね、絶対今いないですもんね、あそこまでなんか素朴な感じ、うん、はい、いいですか、はい、あのこういう話って知ってしまうと怖いけど、知らなければ何も怖くないっていうところがミソですよね。
そう思いません？そう知ってしまうと、あ、これ怖いと。